こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王がラダックに到着されました。世界中がダライラマ法14世の90歳の誕生日を祝福しました。ダライラマ法王は第15回チベット宗教会議でダライラマ制度の継続を確認されました。ブンバチン主席大臣はオーストラリア公式訪問を終了しました。第3回チベット青年フォーラムが閉幕しました。インドチベット支援コアグループは年次総会を終了しました。チベット政策研究所の所長と中国連絡担当官のサンゲキャプ氏がダライラマ法の継承について講演しました。チベット事務所ジュネーブの代表が国連人権理事会関連イベントで演説しました。先週日曜日、ダライラマ法がラダックに到着され、宗教指導者や複数の団体の代表者、そしてあらゆる年齢層の数千人の人々から温かく迎えられました。法はラダックの例にある法のご住居、シワツェル宮殿に到着された後、歓迎に集まった僧侶2層、そして多くの人々に向けて演説されました。その中で法は、仏教伝統の価値、特に純粋に論理と思考に基づいた弁論、ディベートの重要性を強調され、チベット仏教はどのような厳しい試練にも耐えうるものであると述べられました。2025年7月6日、ダラムサラのティチンチューリン総院にて、ダリーラマ法14世は、世界中から集まった数千人の経営者、信者、支援者、そして200人を超える報道関係者と共に90歳の誕生日を祝われました。この祝賀行事は中央チベット政権の古典実行委員会によって主催され、インドのラジー・フランジャンシン水産畜産酪農大臣、キレン・リジュージュ連邦議会担当大臣が主賓として出席しました。また、名誉来賓としてアルナチャプラディッシュのペマカンド州首相、シキム州のソナムラマ宗教問題担当大臣が出席し、さらに特別来賓として、ラダック自治区丘陵開発評議会のスナムキャンズ執行評議会議長及び国際チベットキャンペーンのリチャード・ケア会長も参加しました。祝賀行事には中インドチェコ共和国大使、米国務省及びインド駐在アメリカ大使館の関係者、イタリアやスリランカの要人、台湾からの中国人グループなど他にも多くの著名人が参加しました。また、中央チベット政権の指導部やチベット仏教の構想学者たちも出席しました。東南アジアを中心に世界各地から心温まる多彩なパフォーマンスが披露され、会場は喜びに満ちていました。ダライラマ法王はご挨拶の中で90歳の誕生日を祝ってくれたすべての人々に感謝の意を表し、思いやりの心と空の理解を実践するよう助言されました。中央チベット政権のペンバチン主席大臣は開会の挨拶で、来賓の皆様及び数千人に上る参加者に対し心からの歓迎と感謝の意を表すとともに、世界各地で祝賀している人々にも謝意を述べました。また、チベット亡命議会のケンポス・ナンデンベル議長は本祝賀行事に際してのチベット亡命議会による公式声明を朗読しました。インドのナレンドラ・モディ首相、アメリカのマルコ・ルビオ国務長官、台湾の来世徳総統、そしてアメリカの元大統領であるビル・クリントン氏、ジョージ・ W. ブッシュ、バラク・オバマ氏らもダライラマ法に誕生日の祝辞を送りました。世界中のチベット人及びチベット人以外の人々もダライラマ法14世の90歳誕生日を共に喜び祝いました。スイス、モンゴル、ベルギー、オーストリア、イギリス、日本、台北、イタリア、韓国、オーストラリア、アメリカ、フランス、ドイツ、チェコ、ハンガリーのチベット事務所及びチベット人コミュニティ、さらにインド、ネパール、ブータンにあるチベット人居住区事務所は、文化講演書籍発表、写真展、映画上映などを通じて盛大な祝賀行事を開催し、各国の国会議員、大使、要人を招待しました。7月6日の盛大な誕生日祝いとともに中央チベット政権の各所はダランサラにおいて文化公演、ライブアート展、映画祭、健康キャンプ、展示会などを通して慈悲の年を引き続き祝いました。ダライラマ法は2025年7月5日に中央チベット政権が執り行う教授祈願法要と2025年6月30日にドメイ地方によって開催された90歳の誕生日祝賀行事にもご出席されました。
その数日後、法王は誕生日を祝ってくれたすべての方々に向けて感謝の書簡を発表されました。書簡の中で法王はご自身の生涯を通じて慈悲と優しさのメッセージを広めるために生涯を捧げてきたと述べ、共にこの道を歩んでくれるようすべての信者たちに呼びかけられました。2025年7月2日に開催された第15回チベット宗教会議の開会式において、ダライラマ法14世はダライラマ制度の継続を正式に証明する声明を読み上げられました。その声明の中で法は、ここ数年にわたりチベット本土のチベット人や世界中の人々からダライラマ制度の継続を求める声を寄せられてきたことを強調され、そのためこの制度の継続を確約されたことをお伝えになりました。また、法は将来の転生者の認定に関する唯一の権限は、ダライラマ法の事務所であるガンデンポラ財団にのみあることを改めて強調されました。第15回チベット宗教会議はダランサラにおいて7月2日から4日まで3日間にわたって開催され、超チベット政権の宗教文化省によって主催されました。会議には合計115名の総員長、直である構想、総員の代表者が出席しました。出席者たちはダライラマ法の長年の悲願を支持し、その実現に向けて団結して取り組むことを価値を3つの決議を満場一致で採択しました。また7カ国の人権大使がダライラマ法の転戦に関する問題に対するいかなる外部からの干渉も拒否する共同声明を発表しました。同様に4つの主要政治グループから34人の欧州議会議員が中国に対しチベット仏教徒の信教の自由を尊重するよう求めました。先週水曜日、中央チベット政権のベンバチン主席大臣は1週間にわたる公式訪問のためオーストラリアへ出発しました。その訪問期間中、主席大臣はメルボルン、キャンベラ、クイーンズランド、ニューカッスル、南海岸ナウラのチベット人コミュニティを訪問し、シドニーのチベット学習センターやランディングサンバーセンターを訪れ、さらにオーストラリアチベット人権擁護グループのメンバーたちとも意見を交わしました。これらの集会で主席大臣はチベット人ディアスポラの団結の必要性、ダライラマ法の90歳誕生日を祝う意義、チベット運動と世界情勢の変化、チベットの政治的文化的利益を国際社会で訴える中央チベット政権及び第16期内閣の継続的な取り組み、中道アプローチが今後の道であることを議論し、若い世代に対しチベットの歴史を学ぶよう促しました。また、この訪問中、主席大臣はニューサウスウェルズ州議会で、リズ・ディン・ジョーンズ氏が主催したダライラマ法14世の90歳誕生日祝賀会にも出席し、シドニーにある ABC スタジオと AAP で知られるキャンベラにあるオーストラリア連合通信のインタビューにも応じました。ABC スタジオでのインタビューは、その直後にオーストラリアのアンソニー・アルバネージ首相が中国を訪問するという特に重要な意味を持っていました。主席大臣は同首相に対し、チベットに住むチベット人の苦境を直接体験するため、チベット訪問に関心を示すよう要請しました。中央チベット政権情報国際関係省傘下のチベット人権擁護部門は2025年7月3日から5日にかけてダランサラにて第3回国際チベット青年フォーラムを開催し、15カ国以上から95名を超えるチベット人若者たちが参加しました。今年のフォーラムには国際チベットキャンペーンのリチャード・ケア会長、元中央チベット政権大臣であり、チベット子ども村の元校長のジゼンペマ氏、ダライラマ法事務所のロブサンジンバ事務局長など、著名な講演者が登壇しました。講演者は共通してチベット人若者たちが自らの居住国においてチベットを擁護し、正義あるチベットの大義を世界の舞台で前進させる役割の重要性を強調しました。また、チベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長及び中央チベット政権のペンバツィン主席大臣もフォーラムに出席し、参加者たちから幅広い質問に応じました。フォーラム参加者95名のうち34名はさらに1週間にわたるサンマイマージョンプログラムに参加し、チベット人としてのアイデンティティや文化、そして現在進行中の自由運動に対する理解を深めました。このプログラムはチベット人権擁護部門とチベット文献図書館の協力の下で開催されました。先週日曜日、インドチベット支援コアグループはニューデリにあるダライラマ法事務所にて会議を開催しました。この会議はインドチベット調整事務所の仲介により実施されました。会議には13名のコアグループメンバーと特別招待者としてダライラマ法ニューデリー事務所のジグメジュニ代表、中央チベット政権情報国際関係省のテンジンレイシ次官の2人が参加しました。ジグメジュニ代表はインドとチベットの関係の重要性を強調し、一方、テンジンレイシ氏はインド社会においてダライラマ法の平和と慈悲のメッセージを広く伝えていくことの緊急性について語りました。
また、ジグメジュネ代表はニューデリーで開催されたインド・チベット支援団体全国協議会の会合にも出席し、22州から150名以上の出会者の団体、いわゆるサンガンの幹部が出席しました。ジュネ代表は集会での挨拶の中で、この組織サンガが過去26年にわたりインドとチベットの人々の架け橋としての役割を果たしてきたことを強調しました。先週金曜日、アメリカを拠点とする非政府組織チャイナアクションは、ダライラマ法の継承と未来の転生者を誰が認定すべきかと題したオンライン討論会をプラットフォーム X 上で開催しました。この討論会には、中央チベット政権、チベット政策研究所のダワツリン所長、欧州諸国担当中国連絡官のサンゲキャプ氏、および中国語を話す学者たちが参加しました。ダワツリン氏はダライラマ法がご自身の転生について発表された声明について語り、一方、サンゲキャプ氏は国連の2つの関連イベントで中国政府が主張した次期ダライラマを選ぶ法的権限が北京にあるとする見解を否定しました。ジュネーブチベット事務所のティネチュギ代表は第17期チベット亡命議会議員のドジェステン氏、チベット人活動家のチミラム氏とともに27カ国の参加者が集まる第59回国連人権理事会の関連イベントに出席しました。チュギ代表はチベット仏教と信教の自由について演説しました。また、以降は国連人権高等弁務官事務所の上級代表、特別報告者、職員らとの2日間にわたる非公開会議にも参加しました。さらに、地域代表はジュネーブで開催された国境を越えた弾圧を理解し、対抗すると題するパネルディスカッションにも登壇し、チベット人に対する越境弾圧の厳しい現実や、スイスのような安全で知られる国においてさえ、チベット代表者が関心の対象になっている実態について語りました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。